2021年2月3年9月10日火曜日、読売新聞、おはようございます。北朝鮮150キロ巡航ミサイル日本全域射程以下、アメリカ政権揺さぶり、ソウル、北朝鮮の朝鮮中央通信は13日新型巡航ミサイルの、発射実験を11日12日実施成功したと報じた。飛行距離は1500キロと主張しており、実施であれば日本のほぼ全域が危険半島となる。ミサイル戦力の向上を示し、日米韓を揺さぶる狙いがある。藤井聡太、最年少三冠、19歳1月、細田派、麻生派、西投票、自民党再選、混戦白車。つまり、アメリカと仲良くなったのは特定秘密保護法案ですね。中国はあんまりどうなんですかね、戦略的互恵関係を結ぶんですかね、またね。はい、失礼します。